がけになりますが、ハンドバッグの身の回りの他に、貝の武器の下や上の棚における大きさのものを一つに取り出していただきます。標準コストを超える手荷物の持ち込みは、手荷物検査や内部の収納に時間を要すため、装備が手元で過ごしできないことがございます。大きな手荷物やキャスター付きバッグ、ベビーカー、非常用手荷物をお持ちのお客様は、あらかじめ下ご利用の参考でおしてください。皆様のご協力をお願いいたします。今日はお下ご利用ご利用くださいましてありがとうございます。